日の祝福。皆さん、主イエス・キリストが死から生命へお移りになったこの最も聖なる夜、母である教会は皆が一つに集まって祈りのうちに徹夜するよう呼びかけています。私たちは神の言葉を聞き、洗礼と感謝の祭儀によって主の過ぎ越しを記念します。こうして私たちはキリストと共に死に打ち勝ち、神のうちに生きる希望を持つのであります。祈りますよ。恩子世の光として私たちに与えられた神よ、新しい日を祝福してください。この過ぎ越しの祭りによって私たちが新しい希望に燃え、清い心で永遠の光を受けることができますように、私たちの主イエス・キリストによってアーメン。キリストは昨日と今日、始めと終わり、アルファとオメガ、時間も永遠も彼のもの、栄光と支配は彼に、余裕とこしえに。アーメン。その聖なる栄光ある傷によって私たちを支え、守ってくださる主キリスト。アーメン。輝かしく復活したキリストの光が心の闇を照らしますように。キリストの光、神に感謝。キリストの光、神に感謝。キリストの光、神に感謝。神の使いを天にすがい、超えたからかに喜び歌え。まばゆい光を浴びた大地よ、喜びを
創世記。はじめに神は天地を創造された。神は言われた。
我々にかたどり、我々に似せて人を作ろう。そして海の魚、空の鳥、家畜、地の獣、地を這う者、すべてを支配させよ。神はご自分にかたどって人を創造された。神にかたどって創造された。男と女に創造された。地の上よ、這う生き物すべて支配せよ。神は言われた。見よ、全地に生える。種を持つ草と種を持つ実をつける木よ。すべてあなたたちに与えよう。それがあなたたちの食べ物となる。地の獣、空の鳥、地を這う者など、すべて命ある者にはあらゆる青草を食べさせよう。そのようになった。神はお作りになったすべてのものをご覧になった。見よ、これは極めてよかった。神の御言葉。出エジプト記。その日、追い迫るエジプト軍を見てイスラエルの人々が非常に恐れたとき、主はモーセに言われた。なぜ私に向かって叫ぶのか。イスラエルの人々に命じて出発させなさい。杖を高く上げ、手を海に向かって差し伸べて、海を二つに分けなさい。そうすれば、イスラエルの民は海の中の乾いたところを通ることができる。しかし私はエジプト人の心を堅くなにするから、彼らはお前たちの後を追ってくる。その時、私はファラオとその全軍、戦車と騎兵を破って栄光を表す。私がファラオとその戦車、騎兵を破って
栄光を表すとき、エジプト人は私が主であることを知るようになる。イスラエルの舞台に先立って進んでいた神の御使いは、移動して彼らの後ろを行き、彼らの前にあった雲の柱も移動して後ろに立ち、エジプトの人とイスラエルの人との間に入った。真っ黒な雲が立ち込め、光が闇夜を貫いた。両軍は一晩中互いに近づくことはなかった。モーセが手を海に向かって差し伸べると、主は夜も主から激しい東風を持って海を押し返されたので、海は乾いて地に変わり、水は分かれた。イスラエルの人々は海の中の乾いたところを進んでいき、水は彼らの右と左にカビのようになった。エジプト軍は彼らを追い、ファラオの馬、戦士や騎兵がことごとく彼らに従って海の中に入ってきた。朝の見張りの頃、主は火と雲の柱からエジプト軍を見下ろし、エジプト軍をかき乱された。戦車の車輪を外し、進みにくくされた。エジプト人は言った。イスラエルの前から退却しよう。主が我らのためにエジプトと戦っておられる。主はモーセに言われた。海に向かって手を差し伸べなさい。水がエジプト軍の上に、戦士や騎兵の上に流れ帰るであろう。モーセが手を海に向かって差し伸べると、夜が明ける前に海は元の場所へ流れ帰った。エジプト軍は水の流れに逆らって逃げたが、主は彼らを海の中に投げ込まれた。水は元に戻り、戦士と騎兵、彼らの後を追って海に入ったファラオの全軍を追い、一人も残らなかった。イスラエルの人々は海の中の乾いたところを進んだが、その時、水は彼らの右と左に壁となった。主はこうしてその日、イスラエルをエジプト人の手から救われた。イスラエルはエジプト人が海辺に死んでいるのを見た。イスラエルは主がエジプト人に行われた大いなる見業を見た。民は主を恐れ、主とそのしもべモーセを信じた。モーセとイスラエルの民は主を賛美して歌を歌った。神の御言葉。
の右の手は敵を抑える。神をこうしてあなたの民は通り過ぎ、あなたのものとされた神は過ぎ越す。エゼキエルの預言。主の言葉が私に臨んだ。人の子よ、イスラエルの家は自分の土地に住んでいたとき、それを自分の歩みと行いによって汚した。それゆえ、私は憤りを彼らの上に注いだ。彼らが地の上に血を流し、偶像によってそれを汚したからである。私は彼らを国々の中に散らし、諸国に追いやり、その歩みと行いに応じて裁いた。彼らはその行く先の国々に行って、我が聖なる名を汚した。事実、人々は彼らについて、これは主の民だ。彼らは自分の土地から追われてきたのだと言った。そこで私はイスラエルの家がその行った先の国々で汚した我が聖なる名を惜しんだ。それゆえイスラエルの家に言いなさい。主なる神はこう言われる。イスラエルの家よ、私はお前たちのためではなく、お前たちが行った先の国々で汚した我が聖なる名のために行う。私はお前たちが国々で汚したため、彼らの間で汚された我が大いなる名を聖なるものとする。私が彼らの目の前でお前たちの通して聖なるものとされるとき、諸国民は私が主であることを知るようになる。と主なる神は言われる。私はお前たちを国々の間から取り、すべての地から集め、お前たちの土地に導き入れる。私が清い水をお前たちの上に振りかけるとき、お前たちは清められる。私はお前たちをすべての汚れとすべての偶像から清める。私はお前たちに新しい心を与え、お前たちの中に新しい霊を置く。私はお前たちの体から石の心を取り除き、肉の心を与える。また私の霊をお前たちの中に置き、私の掟に従って歩ませ、私の裁きを守り行わせる。お前たちは私が戦争に与えた地に住むようになる。お前たちは私の民となり、私はお前たちの神となる。神の御言葉。
祈りますよ。この神聖な夜を主イエスの復活の光で照らしてくださる神よ。あなたの家族に加えられる人々が神の子供とされる霊を受け、新しい人となってあなたに仕えることができますように。聖霊による一のうちにあなたと共に神であり、ゆ々とこしえに生き納められる恩子、私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。使徒パウロのローマの教会の手紙。皆さん、あなた方は知らないのですか？キリストイエスに結ばれるために、洗礼を受けた私たちが皆、またその死に預かるために、洗礼を受けたことを。私たちは洗礼によってキリストと共に葬られ、その死に預かるものとなりました。それはキリストが御父の栄光によって、死者の中から復活させられたように、私たちも新しい命に生きるためなのです。もし私たちがキリストと一体になってその死の姿にあやかるならば、その復活の姿にもあやかれるでしょう。私たちの古い自分がキリストと共に十字架につけられたのは、罪に支配された体が滅ぼされ、もはや罪の奴隷にならないためであるとしています。死んだ者は罪から解放されています。私たちはキリストと共に死んだのなら、キリストと共に生きることにもなると信じます。そして死者の中から復活させられたキリストは、もはや死ぬことがないとしています。死はもはやキリストを支配しません。キリストが死なれたのは、ただ一度罪に対して死なれたのであり、生きておられるのは神に対して生きておられるのです。このようにあなた方も自分は罪に対して死んでいるが、キリストイエスに結ばれて神に対して生きているのだと考えなさい。神の御言葉。主は皆さんと共に
またあなたと共に、ルカによる福音、主に栄光。週の初めの日の明け方早く、婦人たちは準備しておいた香料を持って墓に行った。見ると、石が墓の脇に転がしてあり、中に入っても、主イエスの遺体が見当たらなかった。そのため、東方に暮れていると、輝く衣を着た二人の人がそばに現れた。婦人たちが恐れて地に顔を伏せると、二人は言った。なぜ生きておられる方を死者の中に探すのか。あの方はここにはおられない。復活なさったのだ。まだガリラヤにおられた頃、お話になったことを思い出しなさい。人の子は必ず罪人の手に渡され、十字架につけられ、3日目に復活することになっていると言われたではないか。そこで婦人たちはイエスの言葉を思い出した。そして墓から帰って11人と他の人皆に一部始終を知らせた。それはマダラのマリア、ヨハナ、ヤコブの母マリア、そして一緒にいた他の婦人たちであった。婦人たちはこれらのことを人たちに話したが、人たちはこの話し方はごとのように思われたので、婦人たちを信じなかった。しかしペテロは立ち上がって墓へ走り、身をかがめて中を覗くと、雨布しかなかったので、この出来事に驚きながら家に帰った。主の御言葉。復活の希望と信仰の力。イエスの復活という奇跡は私たちに何を示しているのでしょうか。このイエス様の物語を通じて、死が最終的な勝利ではなく、希望が新しい命をもたらすことを理解します。一つ目のポイントは、墓のから復活の宣言女性たちが墓にいたとき、彼女たちは石が転がされていることを見て驚きます。天使たちが現れ、彼はここにはおられない、復活されたのだと告げる瞬間、この出来事の中心にある神の計画が明らかになります。二つ目は、神の約束の成就。イエスは以前から復活について語られていましたが、弟子たちはそれを完全に理解していなかったかもしれません。神の約束が成就したときは、私たちが神の言葉を信じ、待つべきだという教えをいただきます。三つ目のポイントは、復活の証とその意味。ペトロが墓を確認し、真実を目の当たりにする場面は、信仰とお互いの間にある人間の心の葛藤を象徴しています。復活は新しい希望をもたらし、信仰者に力強い証を提供しています。結論として、イエスの復活は私たちが直面するどのような困難や絶望も克服できる力を与えられます。この物語を通じて私たちは、復活の希望を抱き、信仰を深めて
行くべきです。聖霊の導きと照らしを祈り求めましょう。アミン。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて、罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように、私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は永遠にあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残す。私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命すべてを導かれる神、いよいよとこしえに。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、またあなたと共に、互いに平和の挨拶を交わしましょう。主の平和。祈りますよ。恵み豊かな神よ、あなたの愛の霊を注ぎ、
Onko Kristoの死と復活の神秘に扱った私たちをあなたの慈しみのうちに一致させてください。私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。皆さん一人一人、この御言葉の詐欺に共に祈ってくださって、心よりありがとうございます。皆さん一人一人も、復活おめでとうございます。主は皆さんと共に、またあなたと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。アーメン。御言葉の詐欺終わります。行きますよ。主の平和のうちに。アレルヤ、アレルヤ。神に感謝。アレルヤ、アレルヤ。